さあ皆さん元気ですか？チョコレート食べてますか？今日はですね、なんと焼かないいちごのタルト、こちらご紹介したいと思います。最後まで見て作るようになってください。では行きましょう。お願いします。はい、材料紹介していきます。これ市販のクッキーと、あとホワイトチョコレート、全卵とグラニュー糖、薄力粉と、牛乳ですね。あとは今日飾るいちご、これで作っていきます。はい、まずタルトの土台なんですけど、今日はもう火も使わないので、これクッキーですね、市販のもの、中に入れて、でこれを砕いていきます。でこれね、少しだけ開けとくと空気の逃げる道ができるので、この状態でこうやって、これね、クッキー何でも大丈夫ですよ。もう砕いて土台にしたいクッキーが何かっていうだけなので、こんな感じでどんどん砕いていってください。で今チョコレートを溶かしてるんですけど、ホワイトチョコレートはこの後この中に入れます。で普通だったらバターを入れるんですけど、バターは酸化してちょっと匂いが出たりするんですけど、ホワイトチョコの場合はこの後カスタードとかと触れてもずっとサクサクのままをキープできるので、混ぜるのはホワイトチョコがおすすめです。この後ホワイトチョコ入れていきます。はい、チョコレートが混ざったらここに開けていきます。これビターチョコレートとかでもいいんですけど、今日はいちごを使うので、いちごとカスタードですね、ホワイトにしてます。でこの後ろがこれ平らなコップがあるんですけど、何でもいいです。マグカップでも普通の何でもいいんですけど、平らなやつの方がやりやすいので平らなのを使ってください。でこうやって押してタルトの器を作っていくんですけど、最初この下の面をしっかり作って、そうするとこうやって側面がこう上がってくるんですね、この下をこうしてると。なので左手で上を親指とかで押さえて、こういう感じ、外側の側面をこうやって作っていきます。でだんだんチョコレートが冷えてくるので、しっかり固まってくるので簡単に器が作れると思います。やってみてください。はい、こうやって器作っていくんですけど、器の形が完全に決まったらこれ冷凍庫に入れて保存しておいてください。冷蔵じゃなくて冷凍です。やっておきます。はい、この後カスタードクリーム作っていくんですけど、今日は鍋とか使わずにレンジを使って作る方法を紹介していきます。これまず卵黄ですね。卵黄とか材料は実は一緒なんですけど、作り方が違います。はい、まず卵黄3つ分今ありました。ここにお砂糖ですね。でお砂糖は今日はフルーツに合わせてグラニュー糖を使ってるんですけど、別にグラニュー糖じゃなくて上白糖でもいいですし、きび糖とかブラウンシュガーでもいいと思います。でここでこう混ぜて、でよくこの後このままこう白く泡立てるとかそんなの全くする必要なくて、こうやって混ざってればバッチリ大丈夫です。でここに薄力粉ですね。これ必ず1回ふるってください。これふるったやつ入れちゃいます。なんかカスタードパウダーとかあったらそういったのでもいいんですけど、今日は薄力粉で作ります。コーンスターチとかでも作るレシピあるんですけど、あれはこう食感を変えるために配合を変えてます。それでも同じように作れますので、今日は参考にしてください。はい、これも混ざりました。これ混ざれば全然 OK です。そしたらもう全然温めてもいない冷たい状態の牛乳ですね。これを入れます。でここでしっかり攪拌してなじませてください。はい、これ今しっかり混ざった状態ですね。ここまでやったらこれラップをして600ワットのレンジで何回かに分けて加熱していきます。はい、これ今2回チンし終わった状態なんですけど、途中1回1回こうやって混ぜてください。全然まだ火が入ってるんですけど、やや温かくなってきてる状態です。でラップまた同じやつそのままかぶせて30秒かけていきます。はい、これ今4回目ですね。今ちょっとあったかい状態でまだ硬くはなってきてないです。このまま5回目かけていきます。これ真ん中の方から硬くなってくるので、必ず全部が同じ硬さになるようにしっかり攪拌してください。それが滑らかにできるコツです。さあこれぐらいまでしっ
っかりとろっとしてさらっとした状態ですね。これぐらいになればカスタードバッチリです。で、冷凍してるタルトの上にこの後直接流していきたいと思います。はい、これ冷凍しといたタルトですね。これ冷凍しといたのがポイントで、ここに熱々のカスタードをもうこうやって直接流して、少しね、多分表面が溶けるんですけど、それによって一体化します。で、ちょっとこうやってどんどん広げて、で、ここに密着ラップをして、冷凍庫に入れたいと思います。なるべく早く急冷してください。はい、じゃあちょっといちご切って準備していきたいと思います。はい、これちょっと今たっぷりいちご乗せたんですけど、ちょっとこれ任意で、さっき使ってたタルトのこの底の部分を乗せて、でこの真ん中にかからないようになってるので、側面だけ粉糖をちょっとかけていきます。で、残りのいちごですね。ちょっとこれヘタをこう上に、よくこう髪の毛上げろって言ってるんですけど、こうやって上げて、はい、こうやっていちご乗せれば完成です。お皿に後で移動しておきます。さあ、お皿に移しました。これで完成です。さあ、最後までありがとうございます。ちょっとね、食べてみたいと思います。これ見てください。タルトもサクサクですよ。カスタードもすごい柔らかいし、ちょっと食べます。おいしい。サクサク。これちょっとポイントのおさらいですね。これカスタード炊いた時にタルトに流したじゃないですか。でタルトは必ず冷凍しといてくださいね。冷凍しといて熱々のカスタードをやって急速に冷やしたいんです。それで冷凍して途中で完全に冷めたら、大体30分ぐらいかな、冷めたら冷蔵に移動しといてください。冷凍しちゃうとカスタードザラザラしちゃうので、そこは注意しといてください。あと最後もう一つだけ、アレンジするとするならば、カスタードクリームが炊けた後にクーベルチュール、チョコレートを入れてみてください。ビターでもミルクでもホワイトでもいいので、そうするとチョコレート味のちょっとリッチなカスタードができると思いますので、それもやってみてください。最後までありがとうございます。コメント、チャンネル登録、ぜひお願いいたします。また皆さんに会えるのを楽しみにしております。また会いましょう。さよなら。